皆さんこんにちは、植木博士です。今回の動画では高田里穂さんの紹介をします。それでは本編へどうぞ。高田里穂1994年8月16日生まれ。日本の女優、モデル、本名同じ、福岡県久留米市出身。ソニーミュージックアーティスト所属。略歴、2000年代の半ば頃、地元の芸能スクールマジソンミュージックアカデミーに通い、同傘下のユニット FORT2NECO を起き、ローカルアイドルに所属。2007年7月、8月号よりファッション誌、ピチレモン、学習研究者の専属モデル、ピチモとして活動を始めた。FORT2NECO をキーでの活動は、2007年12月に終了。ピチレモンの活動は、2011年5月号で終了。同年、サイナタ塾の CM から、女優としての活動を開始。2010年9月から2011年8月までテレビ朝日系放送された特撮ドラマ、仮面ライダーウォーズアウトオブオーダーで、ヒロイン、泉ひな役を演じた。2013年10月から、ウーマン、ボン、ザ、プラネット、日本テレビの、オーディションに合格しハリウッドデビュー目指す企画で、3ヶ月間ロサンゼルスへ移住。で、映画、リッキー2のヒロイン役に抜擢してて、企画は成功で終了したが、後日談で、映画自体がペンディング状態になったと、同番組の最終回で報告された。2014年に、ノンのオーディションで準グランプリとなり、同11月号より、同ファッション誌の専属モデルとなる。約5年間にわたって紙面を飾り、2020年2月号、2019年12月20日深い表卒業だ。2020年、34代目アサヒビールイメージガールに就任。4月、6月、月刊、名作ドラマ、東京ラブストーリーの令和版に主要キャストで出演し、29年ぶりのリメイクで話題となった。2021年9月に、週刊プレイボーイにて、11年ぶりにグラビア復帰。2021年11月5日、第34回東京国際映画祭にて、劇場版仮面ライダーウォーズワンダフル将軍と魚一のコアメダルのトークショーに出席。10周年を記念した完全新作の V シネクスト、仮面ライダーウォーズ10TH 復活のコアメダルの制作が決定し、翌2022年春の劇場公開が発表されている。2021年12月、デジタル写真集を対象とした集英社、グラジャパ、アワード2021でカムバック賞を受賞。人物、性格は、明るくて前向き。将来の夢は、歌える女優になること、自分で歌詞を書いた曲を歌うこと。趣味は、数学コツ、用意、ピラティス、映画鑑賞は、日本舞踊。得意科目は英語、国語。中学校では家庭科部に所属。好きな食べ物働こ、数の子、カラスミ。得意な料理は卵焼き。好きな男性タレントは、松山健一。好きな女性タレントは中川翔子。目標のタレントは、吉高由里子、井川遥、ゆい、長谷川純。兄弟は、兄が二人。